はい、いつもありがとうございます。パーソナルブレイクで TAT さんですね、小文字ね。はい、日本版を合計3つですね。じゃあ1つ1つ開けていきます。で、今日発送します。人気ですね。どんどん、どんどんこう、触れていくイメージです。まあでもね、いろんなところでこうね、トップスの製品を見かけるようになって、本当ホビーショップいらないよね。まあそういう時代が来るということです。ね。じゃあもう覚悟を決めてますから。よいしょ。まあでも世界情勢とか。ね、世界経済とか、まあ、状況もかなり変わってきてるんで、あ、金来ました。はい、来ます。せーの。お、ルーキーですね。リゲールさんというのかな。はい。50シリです。アヤックスのルーキー。ユーリさん、オランダの方なんだ。177ミッドフィルダー。はあ、オランダのルーキーもこう毎年ね、うん、ミッドフィルダー、フォワード、ディフェンス、ね、まあちゃんとしっかり出てきますよね、カードでね。去年ガクポさんとかもね、ワールドカップ活躍して、モジョ、はい、ベラッティ、レギュラーは、届きましたらご確認ください。はい。じゃあ、これがシリアルか。あ、金とオレンジ。はい、一箱で金とオレンジです。いきます。せー。おお、ブランコ、25シリ。どうすか？ミッドフィルダー、バルセロナ。はい。まあ、これからっすよね。2004年生まれ、スペインですね。はい、ガビと一緒にプレーした。あー、なるほど。ディフェンダーをかわしてゴール近くにボールを運ぶことができる。ドリブラーなんですかね。うん、すごいですよね。ほら、太もも、ふくらはぎもね。うん、よいしょ。やっぱね、昔のこうレジェンドの選手とか、やっぱ足元見ると、うん、すごいですね。どんだけ鍛えてんだと、うん。よいしょ。はい、じゃあ2つ目いきます。1箱目は金とオレンジっていうね、あるでしょ、全然あるでしょ。スパフラと赤とか見たいよね。うん、全然ありえますよ。黄色、はい、スミスローさんですね。エミル・スミスローっていうのかな。アーセナル、彼はイギリスなんだ。プレミアリーグ初めてた。あれ、なんかででもありましたよね、カードね。なんかで見た記憶は。レデだったか、彼。モジョ。あ、マヤ。はい、前田さんですね。173なんだ。なんかタッパもちょっとこうね、ありそうに見えますけどね。175、6、7ぐらいかなってずっと思ってました。173なんだ。はい、青です。あ、ナゲット向いて通っちゃう。
ちゃんと肩こうやってやんないといけない。知ってますね。空耳であれが一番いい。はい、3つ目ですね。まずは黄色ルキだ。はい、リベーロさんですね。150。彼はフォワード、うん、文字坂さん。あと、これ、出るかな？ですかね。はい。シリアル2パターンですね。じゃあ、これだな。これだ。青でした。はい。あ、コール・パルマーですね。2年目の意味で、このトロフィー。75シリの10番。今、80番なんだ。背番号。まあ、去年ですよね。今、変わってるかもしれないですよね。あ、去年80なんだ。将来10つけれるといいですけどね、うん、10まあスタメンのマンチェスターシティはスタメンクラスはちょっとすごいメンバーですからね。相当な実力ないとこう残れないですよね。やばいぐらいですよね、あのメンバー。勝って当然みたいなね感じになってますもんね。はい、3箱で初めのワンボックスがすごかったですね。まあでも75、75、25出てますし、で50も出てますからね。はい、ということで、まあシリアル合計まあ6枚ね、2枚2枚2枚でしたが、ワンボックス目のここが大きいですね、うん、まあこういうパターンも普通にある。では残りの2箱は黄色と青でしたが、まああのね、75がちゃんとしっかり引けてますんで、うん、そう考えるとやっぱすごいですよね。クロムのホビーで75シリカがほぼ1枚引けますってなったらすごいと思いますんで、本来は。はい、じゃあこちらでね、今日発送します。またチャレンジしてください。ありがとうございます。